土あんまないんじゃない？ね。うん。どんどん来ちゃう。灰はあるけど。どこ？おいで。どこ？どこに灰あった？おい。どこ？うん。世界中のみんなが見てくれているから。俺と朝日の焚き火チャンネルを。だ、ベス。バ、プシャ。世界中のみんな。って朝日。あれちょっと世界中のみんなって言って。世界中のみんな。僕たちは今九州のおかげに。北の宗像で焚き火をやっているよ。イエーイ。